Assalamu alaikum, all my messies, and welcome back to Judgment. We are going to be continuing on with the main story. In between, I've actually been doing a little, I want to say grinding, but I've been doing a couple side missions. I got a girlfriend, so I've been going out on dates and stuff. Other than that, nothing to really report. Sorry about this long loading screen. Okay, so let me give you an idea. Oh, I actually have some points here. Yeah, I've already bought all the date upgrades. Yeah, we're just gonna let those sit up there for a while. Anyways, this is this is where we're at. We're trying to figure out what happened to the person who actually robbed. These are all the little side missions I've done. This is the one that unlocks the girlfriend. I got quite, if you see, I got quite a bit of money as well. But let's go ahead and, I have no idea why I just did that. Okay. What's my health? Oh, my health, ew. Okay. Let's go ahead and get some free healing here really quick. Like I said, if you're enjoying this series, please like, subscribe, all that good stuff. Really do appreciate it. Okay, well, okay, this is weird. So why is there a... Where am I supposed to be going here? Okay, we're just gonna rest really quick to see if this... Okay, there we go. I think I may have another quest to do. I think that's what that was saying, but we're gonna start with the main story. もしもし。 綾部だ。 今お前の後ろにいるよ。 人んち上がり込みやがって。それが松金組強盗事件の捜査資料。捜査資料だ。寝ぼけやがって。<笑>ヤクザが泥棒に入られたっつって110番するかよ。え？札が大勢事務所に来ちまうんだぞ。松金組の件は事件にはなってねえ。 この資料は全部俺の独自情報だ。金は揃えてあるな。
情報量10万だったよな。 Easy 毎度。わかりやすいな、これ本物の捜査資料みたいだ。刑事がどれくらい書類作ってると思う？星追ってる時間より書類作ってる時間の方がずっと長いんだよ。得意な顔しちゃってまずこれが松金組事務所の間取りだ。1年前強盗に入られた当時のものだが、まあ今と変わってないだろう。多分な。強盗はまず事務所に入る組員に紛れて監視カメラをかわした。でその死角で組員の頭を拳銃で殴って気絶させてる。その時事務所は留守を預かる海藤が一人きり。午後3時、松金組の事務所が一番手薄な時間だ。そして強盗は油断しきってた海藤に銃を突きつけ金庫を上げさせた。強盗は一人だろ。なのにあの海藤さんがあっさり。強盗は海藤に銃を突きつけた後天井を一発撃ち抜いてみせた。銃は本物となれば誰だって動けるもんじゃない。で脅されるまま金庫を開けた後は海藤も頭を殴られて気を失った。ここまでが事件のあらましだ。So he broke it. 話聞いてると強盗の手際が良すぎるな。ああ腕がいいのもあるがそれだけじゃないな。金庫の場所や事務所が手薄な時間、内部情報に詳しくなきゃここまでスマートにはやれん。組の中に賊を手引きした内通者がいたはずだ。それはそれとして、なんか海藤さんが不自然だな。あの人ならもっと抵抗しそうなもんだ。さすがだな。ん？さて今までの話は所詮前振りだ。こっからが10万の価値がある情報でね。さっき俺は事務所に海藤は一人だと言ったな。だが実際にはもう一人松金の組員がいた。What? 東だよ。強盗が金を奪っているまさにその時、あいつもあの場にいたんだ。Higashi? Who was that again? Is that that same guy? Wait, did... No... Oh, hold on, I had to figure out if Higashi is that one guy's friend we've been following around. Excuse me. なんだ、てめえ。金庫を開けろ。逆らえば撃ち殺す。面白え。やるなら一発で殺せよ。でないとお前が死ぬぜ。フロアの隅で組長の靴を磨かされていたらしい。それで異変に気づいた時にはもう出るに出られなかった。分かった、やめろやめるんだ。金ならくれてやる。東はそこで強盗の顔つきや体つき特徴を記憶に焼き付けてた。
結果として誰も死なずに済んだし、それがベストの行動だったが、兄貴分を見捨ててむざむざ1億渡したとも言える。ヤクザとしちゃ指詰めもんだ。All right, so it was. So he covered for. I don't know, so I'm just. This is still weird. Who is this guy? だから、カイトは、東もあの場にいたことを誰にも言わずにいてやった。そして消えた1億の責任は、自分一人で全部かぶった。これでやっと腑に落ちたよ。なるほどね。カイトさんらしい。だろ。でもその後は1億は東が犯人から回収したって聞いてる。何があったんだ。犯人の素顔を見てた東は一人でそいつを追い始めた。金を取り戻せば海藤の波紋も取り消せるんじゃねえかってな。それで警察のデータベースから犯人の顔を探そうとした。なるほど。じゃあ東はそこであんたに頼ったんだな。わかるか。でなきゃあんたがこの事件を知ってるはずがない。警察には通報されてないんだろ。そういうことだ。で東は警察の前科者リストから星を見つけ出した。そいつはカムロ町のホームレスになっていて、赤花と呼ばれてた。今そっちの端末に写真を送った。赤花がホームレスになる前の顔だ。 The red nose。 そんな言うほど鼻赤いか。俺に言われても知らねえよ。まあとにかくその後東は1億を組に戻したってことらしい。じゃあつまり赤花を見つけて金を回収したわけだ。でも海藤さんの復帰は叶わなかった。代わりに東は組の中でそこそこの出世はしたよ。頭の覚えがめでたくなったってわけだ。赤花はどうなった。東から何も聞いてない。まあ俺も別に聞きたかないね。まさか東が赤花を始末した。さあな。でもどうだ、10万払った価値はあったろう。Did Higashi 赤花の名前を掴んだ東は多分町中のホームレスに聞き込んだはずだ。俺も同じようにやれば会えるかな、赤花に。 Did Higashi pay the homeless guy to? Okay, yes. Did Higashi pay the homeless guy to set up Kaito? That would be explain why he's not back in there, right?Oh wow, it automatically starts the mission. Sorry about that. Eh? Sketch him. Again, this is hilarious, but I can't, I'm not gonna read it.
お願いします。Yeah, they do look a lot alike. Eh? Chotto! Yagami-san. Eh? わかったDark rimmed glasses, thick stubble shaven head. Nope, not him. Doko da? Thick stubble shaven head. Nope. Nanda? Ah, yes. Maybe this freakazoid. Hmm?Dude's right behind him. Ah! Ita! Oh my God.Another chase sequence. Well, he for sure is fast. I'll give him that.Ow! That didn't even give me the option to do anything. That sucks. Ooh, that was close. I almost didn't get that one.
ちょっと待てよ。緊急なのだ。Oh, okay. これは変態アスリートだ。分かってこい。He was definitely not as hard as the other guy. Oh. Kinkin none of them.Please, no. No, man's butts do nothing for me. Well, let's go ahead and heal up a little bit. Couple different places we can actually go now to check on jobs, so we're gonna do just that. Looks like we're all healed up, so let's go. Guess we can do some of this because this looks like it might actually take a while, so. We'll go to the first location. すみません、ちょっと。なんだい？赤花って人知りませんか？いや、知らないね。
あ、そうですか。Okay, next location. I guess this one's closer. Let's see. There's only... Okay, so we'll do these ones and then head over there. Of course. Okay. Talk to the homeless woman here. ちょっと、赤花って人をさ、俺らの仲間？会ったことはある。どこにいるかは知らないよ。なんか一杯飲んだら思い出します。いや、本当に知らない。There we go. ちょっと、人を探してるんです。赤花ね。やっぱそう思います？俺は知らねえよ。そうですか。Oh, right, not to be rude. Jeez.Entertainment job, huh? Let's, kind of want to finish the main missions here, but, I also want to go here really quick. All right.
Okay, I don't see anybody. Oh! There he is. すみません。こっちは誰も。お時間。今、知らないね。カムロ町にはいないんじゃないの？そうです。すみません。知らない。はやー、はー。Okay, last location, so...ちょっといいかな。うん、兄ちゃん何？人を探してまして、赤花って人なんですけど。赤花？ちょっとわからないな。そうですか。けど仲間に聞けばわかるかもしれないよ。ああ、まあちょっと時間はかかると思うが。構いません、お願いします。いいよ、その代わりと言っちゃなんだが、兄ちゃん、ちょっとこのプレイパスで遊んできてくれねえか。これは？最近、カムロ町振興会が新しく始めた遊びでさ。VR 体感型アトラクションって。で、そのプレイパスがあると劇場。へえ、そんな。見事クリアすると景品だな。ほら、この通り足が悪くてね。動き回るとかだと、仲間たちも挑戦してるみてえだが、なかなかクリアできないらしく。兄ちゃんなら若いし期待できそうだからさ、俺の代わりに景品。面白そうだね。おお、それじゃあその間に俺も仲間に知ってるやつ。
しろよ。時間食っちゃったよ。いらっしゃいませ。気に入った。ありがとうございました。Sorry about that. I had a... Hello?
神さん。ありがとうございます。あの、そうですね。ありがとうございます。そうですか。そうなんですか？いえ、あの。
美味しいですか？ん？え？え？いっぱいお話ししましょう。私嬉しいな。八神さん、やった。あ、そういえば、そうなんですか？ですか？はい。
いえ。ちょっと。あ？すみませんでした。
ようブラムシルバーニア三世冥府の底より舞い戻ってきた鮮血を捧げよう。お願いします。いい加減にしろよ。八神さん、あの、はい。ああ、
あの、バカにするな。
お。八神さん。よし。ええ。鮮血を捧げよ。
お。いらっしゃいませ。ありがとうございました。時間食っちゃったよ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
しばらく寝とけっての。いい加減にしろや。いらっしゃいませ。こりゃうまい。ありがとうございました。やった！
よし、かっ飛ばす。八神さん八神さんたら、私、はい、八神さん、はい、私、
八神さん。そうですね、ありがとうございます。いらっしゃいませ。はい。いや。します。ああ。よし、ゲームスタートだ。うわっと、今だ。
ここからだ。ダメか。ええ調子じゃったの。ありがとうございました。いい加減にしろよ。しばらく寝とけっての。時間食っちゃったよ。
兄ちゃん。いや、悪い。なんだ、ダメだったのか。まあいいよ、足使わせちまって悪かったな。ところでよ、残念ながら、あ、ん？そう言ってる人がいてね。ああ、ちょうどいいや、その人が来た。なあ、誰かホームレスを探す。もう見つかった？いや。なら、カムロ町の児童公園に、この辺のホームレスなら、見つ。そっか。いいんだよ、別に。あんたもこれから、ん？俺が。さあね、早く行かない。カイトだ。ターボ、今どこだ？これから児童公園の炊き出しに行くとこだよ。そこで例の強盗と会えるかもしれん。お前、今もカムロ町にいると思うのか？組の事務所を襲ったやつがよ。本人はいなくても、何か情報があればと思ってね。綾部の話じゃ、松金組を襲った強盗は赤花っていうホームレスだった。赤花？ホームレスが犯人なのか？みたいだな。ただ東が金を回収した後。そうか、分かった、俺も行く。児童公園だな。いや、悪かったね。炊き出し、ここじゃやってなかったよ。勘違いしてた。俺に何か用か？ああ。赤花に頼まれてな！
思ったよりみんな年食ってんな。なんで俺を襲った？あんたが何者か知りたかったのだよ。なんで今になって赤鼻を調べ回ってるのかって。あんたら赤鼻を知ってるんだな。あいつは生きてんのか？いや、死んだよ、とっくの昔だ。なんで死んだ？1年くらい前、赤鼻が下水に沈んでたのを見た奴がいる。銃で撃たれた跡があったって。銃？その死体、警察には？いや、届けてないんだな。俺らは警察が好きじゃないし、向こうもドブで死んだホームレスの事件なんて面倒なだけだ。死体だってもうどっかに流されちまったよ。それでも俺らは赤鼻に何があったか突き止めてやりたかった。せめてもの供養にな。そっか。誰が何であいつをやったかは今もわからねえ。ただその頃、東条会のヤクザが一人あいつを探し回ってた。東か。そのヤクザが赤鼻を殺したのか？わからねえ。俺らがヤクザ相手に嗅ぎ回れるわけねえだろう。だからあんたからなら何か聞けるかと思ってよ。それでさっきは。あいにくだったな。そいつは下手なヤクザよりタチが悪いんだ。ガキン頃から喧嘩の場数だけは踏んでてよ。それもカムロ潮流でだ。遅かったな、カイトさん。1年前に赤鼻を探し回ってたってヤクザ、こいつか？ああ、こいつだ、間違いないよ。1年前、東は強盗犯だった赤鼻から1億を回収して組に戻している。その頃下水道には赤鼻の射殺体が上がっていた。となると犯人は誰だと思う？俺にはどうしてもあの東が人を殺せたとは思えねえ。銃だって下っ端のあいつがどっから調達した？銃くらいどうにでもなる。ここはカムロ町なんだぞ。東に話を聞きに行く。あんたも行くだろ、海藤さん。あんたは東に何があったか知りたかったんだよな。ああ、分かってる。東はシャルルにいるはずだ。出発するか。加減にしろよ。
く時間食っちゃったよ。出発するか。東さん、八神が海藤も一緒です。どういうつもりですか、海藤さん。抜き打ちで押しかけてきたのはそっちが先だろ。何の用だっつってんだよ。東、お前赤鼻を殺したか。あ、1年前松金組に押し入った拳銃強盗だよ。そいつから1億回収したのはお前だったよな。でもちょうどその頃赤鼻の死体を見たって人間がいる。撃ち殺されて下水に沈んでた。東さん黙れよ、人聞きの悪い。本当にお前が赤鼻を殺したのか。どうなんだ東。あん時俺は兄貴を助けたかったんですよ。金さえ取り返せば波紋も取り消せるって。そのためなら何だってやる覚悟でした。なのに今は海藤の兄貴に銃向けんのか。うるせえ。俺とターボを殺す覚悟ができたってことか。あんたの銃、俺ら全員の口塞ぐには弾が足りんな。何？このてめえ赤目、何やってんだ。行けお前ら、じいさんたち外出てろ。苦しい。やっと俺の出番だな、タボ。ああ、 All right. 給料分は頼むよ。おっしゃ。Oh, yeah!
ってねえんだ。ん？赤花を殺したのは。Why didn't you just say so in the first place instead of fighting us? 誰がやった？赤花が松金組の金を奪った時、組の中に誰か手引きした内通者がいたはずだ。そいつは赤花にいろんな情報を与えてた。事務所が手薄な時間帯、金庫のある場所はもちろん、その中に確実に金がある日時。出なきゃヤクザの金を奪うなんてまず不可能だ。その内通者が赤穴を殺したんじゃないのか。真相の口封じをするために。そうかもな。誰なんだそいつは。そこまでしてなんで組の金を。金は二の次だったんです。あ？カイトの兄貴を潰すことが内通者の本当の狙いでした。I knew he was set up. だからわざわざ兄貴が当番の日に金庫を。俺を潰すため。じゃあまさかその内通者ってのは羽村の頭か。ヒミエラ、頭にとって兄貴は組の中でただ一人の脅威だった。兄貴さえいなくなりゃ松金組を完全に掌握できる。あの人はそう踏んだ。確かにな、実際今そうなってる。頭に逆らえるもんはもうただの一人もいねえ。あの人にはそれだけの稼ぎがあって力がある。頭あっての松金組だ。赤花が死んだ時何があった？お前は全部知ってるんだろ。東、1億が奪われて兄貴が破門になった次の日だ。俺は札から情報を買って、その夜にはもう赤花の名前と顔を手に入れてた。そいつで街中聞き込んで行き着いたのはカムロ町の下水道だった。ただそこにいたのは赤花だけじゃなかった。羽村の頭もそこに？ああ、頭は赤花から9000万を回収して高飛びさせようとしてたんだ。つまり赤花の報酬は1000万。それで円満におさらばのはずだった。What the heck happened? Hamura probably double crossed the homeless guy, is the only thing I can think of. Dare da! Get the coin!羽村の頭か、頭ですか。俺です、東です。東、なんでてめえがここにいる。一人か？ あの そこのホームレス、赤花って言って、そいつが事務所の1億を。恨むならあのバカを恨めよ。え？なんだ。カシラ、そいつはまずいんじゃ。お前、なんで奴が犯人だとわかった？それは俺は全てありのまま話した。事務所が襲われた時、俺もその場に居合わせてたこと。
綾部から札の情報を買って赤鼻にたどり着いたこと、言葉が途切れたらそこで撃たれるって、そう思って必死に喋りまくった。なるほど。で、カイトーの汚名を晴らしてやる気だったか。あの野郎もいい射程持ったな。殺さないで、お願いします、勘弁してください。頭、本当にやるんで。そうだな、死にたくなきゃ俺に忠誠を誓え。Man, stop crying. そいつを形にしてみせろ。でも、どうすれば。こうすんだよ。お前がここに来なけりゃこいつは死なずに済んだ。それどころか1000万手にしてたんだよ。かわいそうにな。お前がこいつを殺したんだ。お前、女みてえな声出すんだな。興奮するじゃねえか。これでお前も本物のヤクザになったな。それはお前がやったわけじゃない。ああ、だが俺はその前には街中歩いて赤鼻の居場所を聞き込んでた。そして奴を撃った銃には俺の指紋。傍から見りゃ言い訳できねえ状況が揃ってる。俺の顔悪くなったって言ってたよな。実際俺もそう思ってた。なあ、今の話をおやっさんに言ったら頭を押さえられたりは。無駄だ、親父にはもう頭を止める力はねえ。事情を伝えたとこであの人を困らせるだけだ。東もそれが分かってたからずっと一人で飲み込んでた。そっか、そういうことなんだな。俺先に帰るよ、海藤さん。ん？積もる話があんだろ、あんたらには。邪魔しちゃ悪いもんな。やっぱり俺はあの八神が嫌いです。あ？奴は俺よりずっと前から兄貴とつるんでた。極道でもねえのに親父からも一目置かれて。まあ面白くねえ野郎でしたよ。東、お前ターボーの父親の話知ってるか？さあね、何かあるんですか？あいつがガキの頃は武道の手ほどきなんかもしてくれたらしい。いい親だったんだろうな。そして弁護士でもあった。へえ。でターボーが15になった頃だ。親父さんはある殺しを弁護して執行猶予付きの実質無罪を勝ち取った。だがな、それを被害者遺族の一人が恨みに思ったんだよ。ターボーの両親は
包丁でめった刺しにされたらしい。 Oh my god。 その頃タボは仕事ばかりの親に反抗期を迎えててよ。襲撃の時はダチの家を泊まり歩いてた。もしあいつが家にいたらその暴漢を取り押さえられてたかもな。誰も死なずに済んだかもしれない。八神の親を殺した犯人はどうなったんです？現場の奥で首吊ってたってよ。一つも救いのねえ事件だった。いっぺんに親を亡くした後、ターボは親類の手も振り払ってカムロ町に出てきた。年をごまかしてテンダーで働いてたんだ。なるほど。じゃあその頃ですか、野郎と兄貴が会ったのは。ああ、あいつは最初俺が店で偉そうにしてたのが気に食わなかったんだと。当時は俺だってまだ駆け出しだ。それでもヤクザ相手に15かそこらのガキが喧嘩ふっかけてきやがってよ。生地腕に覚えがあったんでしょうね。その花へし折ってやったぜ。ただあいつはそれ以来何度やられようが負けを認めようとしなかった。てめえの痛みを人ごとみてえに冷めた目で見てたっつうか。でもある日それをどういうわけか松金の親父が気に入った。するとターボもだんだん親父の言うことだけは聞くようになってった。もともとあいつはヤクザにしかなれねえ俺らとは出来が違ったんだ。親父もそこを見込んで谷町を買って出たんじゃねえか。ターボーもそれに応えて司法試験まで通っちまった。そこがまた気に食わなかったんですよ俺らは。でもあいつは取り返しのつかないしくじりをした。もう終わった人間じゃないですか、八神は。なのに兄貴も親父もなんであんな奴と。それ言ったら破門にされた元極道も似たようなもんだぜ。カムロ町じゃ珍しくもね。ここはその手の人間が最後に行き着く町でもある。あいつも俺もこの町で育った。他に行き場なんかねえ。だから羽村の頭といくら勝ち合おうが、俺らは俺らの流儀で行くだけだ。兄貴、今の俺には頭の命令が絶対です。でも、もし兄貴たちを殺せとでも言われたら、精一杯あがいてみせます。その気持ちだけで十分だ。Oh, okay. It looks like this is the end of the chapter, so I guess this is a good stopping point. So please like, subscribe, all that good stuff. I'll see you in the next video. Assalamu alaikum, all my muzzies, and I'll see you soon.